眠い。アリス。時間ですよ。時間がないの。目覚めて。なんだかとっても不思議な夢を見た気がする。アリス起きて。皆様ごきげんよう、リンです。いつもありがとうございます。今回もツイステッドワンダーランドの考察をしていきます。ツイステッドワンダーランドに裏切り者がいると思うんです。その裏切り者たちは何を裏切り、誰なのか。第1章から5章、そしてプロローグから解いていきます。第1章の監督生の夢に出てくるハートの女王の手下であるトランプ兵たちは、バラの色を間違えた者は誰だとハートの女王に言われたとき、私じゃない、エースのせいです。いや、2だ。私じゃない、3だ。と責任をなすりつけ合っています。ちょっと待てよ、そんな無茶苦茶なルールあるか。そうだぞ、捨てるんだったら俺様が食う。寮長、申し訳ありません。マロンタルトを作ろうと言ったのは俺です。そうそう、まさかそんな決まりがあるなんて全然思ってなくて。作ったことが重要なんじゃない。今日今ここに持ち込んだことだけが問題なんだ。しかし、ツイステッドワンダーランドの第1章では、エースからのマロンタルトが法律違反だと咎めるハートの女王を投影しているリドルに対して、トランプ兵を投影しているトレイとケイトは、寮長、申し訳ありません。言ったのは俺です。そんな決まりがあるなんて全然思ってなくて、と誰のせいにもせず、自分たちにも非があると主張します。監督生の夢に出てきたトランプ兵とは真逆の行動をとっているんです。その他の章でも同じことが言えます。あんたはいつもみたいにふんぞり返ってニヤニヤしてる方がお似合いっす。こんな風にそらラフビズミー。おい、一回あんかにこれやってみたかったんさ。今すぐやめろ。何やってんだあんたら。第2章ではスカーの手下のハイエナを投影しているラギーがスカーを投影しているレオナに対して反逆しませんでした。ライオンキングの最後ではハイエナがスカーの言動に対して怒り、群れをなして反逆する結末です。ジャックの存在ですが、ライオンキングに同じ動きをしているキャラクターがおらず、最初からシナリオ的には異端でした。立場が監督生寄りだったことから、人間の主人公と共に旅をし、猛獣や大自然に立ち向かっていくディズニー映画ホワイトファングのシナリオも走っているのではないでしょうか。ホワイトファングは一度主人公の元から離れ戻ってきます。今後のストーリーでの役割にも注目したいキャラクターです。あなたたちの力も僕にください。ねえ、僕にくださいよ。お待ちなさい。あなたのユニーク魔法は強力すぎるゆえに契約書なしには制御できないはず。そんなことをすればどうなるか自分が一番よくわかっているでしょう。今のアズールって昔のアズールよりずっとダサいんだけど。第3章ではアースラの手下ジェットサムとフロットサムを投影しているリーチ兄弟がアースラを投影しているアズールに対してどこまでも順従ではなく諭して正す行動を見せました。リトルマーメイドでのジェットサムとフロットサムはアースラにはどこまでも従います。なのでお前たちの力をくれと言われれば二つ返事で差し出すはずなのです。カリム。だからもう今日からはやめよう。親の地位とか主従関係とかそういうことで遠慮するのは。今日からは遠慮なしで本気で一番を奪い合うライバルになろう。改めて対等な立場で友達になろう。ジャミル。第4章ではサルタン王やアラジンを投影しているカリムがジャファーを投影しているジャミルを見捨てませんでした。アラジンに登場するサルタン王のように裏切り者と発言はしましたが、
最後はジャファーのように追放はせずに、お咎めなしです。それに加えて、カリムがジャミルに歩み寄る展開になっています。もしかして、あなたは。ああ、走って君を探していたら喉が渇いてしまったな。君が持っているリンゴジュース、冷えていてとても美味しそうだ。よかったら私に譲ってくれないかい？はい、もちろん。ありがとう。ネージュ君、急いでステージへ向かうんだ。そして、ここに戻ってはいけない。それって、どういう。さあ走って！さあ早く！はい。第5章では女王グリムヒルデの手下、カリウドを投影しているルークは、白雪姫を投影しているネージを逃げるよう促しますが、それは美しさに惚れたのではなく、女王グリムヒルデを投影しているビルのためでした。毒リンゴを投影しているエペルは毒リンゴになりませんでした。白雪姫では、カリウドは白雪姫の心臓を取ってくるようにという女王の命令を受けて行動しますが、いざ白雪姫を目の前にすると、美しすぎるという理由で逃してしまいます。しかし、ルークは誰の命令も受けず、自らビルのために行動をしました。その行動は、ネージュが美しいからという理由ではありません。さらには、呪われたリンゴジュースだと知っていて口にしようとします。むしろネージュどころか、ビルの運命まで救っています。ルーク、あんた、なんで飲もうとしたの？気づいてたんでしょ？あれを飲めば、ただじゃ済まないってこと。信じたかったからさ。誰よりもひたむきに努力し、高みを目指していた君が自らの美を汚すような愚かな真似はしないと。だが同時に、もし君があのリンゴジュースに呪いを込めていたとしたら、味わってみたかった。苦しいほど美への執着がこもった毒の果実の味をね。ここで一つ言いたいのですが、ルークはネージュのファンで、彼のことはファンとして好きなんです。ビルのためなら命を張れるんです。大人っぽすぎますよね。今日、やっと分かったんです。ビルさんがずっと言ってた、パワーのこと。心のどこかで、ずっと、綺麗とか可愛いにこだわってる奴らのことを、バカにしてた。でも、ビルさんが地元のリンゴジュースを紹介してくれて、村のみんなが大喜びで、ビルさんの言う強さの意味が、やっと分かった気がするんです。僕も、ビルさんみたいなパワーが欲しいと思った。毒リンゴは女王グリムヒルデの魔法によって生み出されますが、エペルは自分自身の努力によって舞台に立ちます。そしてエペルの実家のリンゴジュースにビルが呪いをかける展開でしたが、そのジュースを口にする者はいませんでした。真逆ではないにしても、ヴィランの手下たちの行動とは違っていることが気になっています。カリムのモチーフはサルタン王とアラジンであると考えているので、手下分類とは異なりますが、ディズニー映画アラジンに登場するキャラクターとは全く違った判断を下していることは事実と言えるでしょう。学年主席になってやるんだぞ。二人で一人の半人前の癖してよく言うぜ。ま、よかったんじゃないの？明日からは同級生だな。監督生、グリム。プロローグでは、トランプ兵を投影しているエースとデュースがパン特性を導き助けてくれます。不思議の国のアリスでは、スペードのスートとハートのスートのトランプ兵は、主人公のアリスに対して決して味方をすることのないスートです。特にハートのスートのトランプ兵は、クロッケーでアリスが不利になるように動いたり、ハートの女王に命令されたら一目散にアリスへと飛びかかってくるスートでした。ちょっと意地悪な性格を持っているエース君ですが、監督生に協力的なのは今までのメインストーリーからも見て取れると思います。デュースも同じくです。ツイステッドワンダーランドの世界でシナリオと逆、あるいは沿わない行動をとっているのは、ヴィランズの手下を投影している人物と見ています。いわばシナリオの裏切り者となるのではないでしょうか。そして続く物語では前章の人物が次章をつなぎお助け役に回ります。ここでストーリー構成のモチーフと考えられる物語があります。
小さなプリンセス、ソフィアでは、主人公ソフィアのお助け役に歴代のプリンセスたちが召喚されます。前章の人物たちが監督生をサポートする役目を担う構成に似てると思いました。アリス・イン・ワンダーランド時間の旅では、現実を変えるために登場人物たちが動きます。ハートの女王とその妹である白の女王。この四角2人の過去をめぐる冒険となっており、映画の主人公自体はアリスですが、物語の主軸となる人物を中心に巡るストーリーから、ツイステッド・ワンダーランドの領長を取り巻く人物たちが物語を正そうとするストーリーが重なります。A Twisted Tales では、もしもヴィランズたちが勝利していたらのお話が展開されます。例えば、もしもマレフィセント・ドラゴンが死んでいなかったら、もしもアースラの企てが成功していたら、もしもアラジンが魔法のランプを手に入れなかったら、といったように、ヒーロー側が受けるであろう過去がなかった場合、ヴィランズが勝利していたに違いないというストーリー展開になっています。ディセンダントは、ヴィランズの子孫たちが活躍する物語です。ツイステッド・ワンダーランドのキャラクターたちのバースデーストーリーで明かされる事実の中で、グレートセブンの存在を匂わせているキャラクターもおり、マレフィセントやアースラ、女王グリムヒルデなどの子供たちが両性の高校に通うというディセンダントのストーリーに重なる部分もあります。ストーリーで言及されるグレートセブンであろう人物が共通して祖母や祖父にあたる間柄から直接の子孫であるディセンダントのキャラクターたちのその子孫がツイステッド・ワンダーランドのキャラクターなのかもしれないと思った節があります。しかし、ツイステッド・ワンダーランドのキャラクターたち全員がそうとも言えず、ところどころ辻褄が合わなかったりする部分もあるので、あくまで可能性として今は見ています。少し早くついてみれば、ステージがめちゃくちゃじゃないか。角太郎？最後に、ツイステッド・ワンダーランドは各章で各領ごとのインスパイア元となるディズニー作品のオマージュがストーリーでなされますが、ディアソムニアのインスパイア元である眠れる森の美女のオマージュは第1章から始まっていると考えています。実写版映画の色が強いとは思っているのですが、実写版映画マレフィセントでは、オーロラは幼い頃よりマレフィセントの角の影を認知し、フェアリーゴッドマザーだと思っていました。16歳になり、マレフィセントと対面することとなるオーロラですが、その時初めてマレフィセントの身分と名前を知るのです。リリアじゃん。リリア・バンルージュ。監督生は第1章でリリアと出会い、それ以降ディアソムニア勢は各章に登場しています。角太郎ことマレウスとも早い段階で会話をしていますが、正体を知りませんでした。そして第5章で初めてマレフィセントを投影するマレウスの身分と名前を知ることになります。ディアソムニアとの物語はすでに始まっているのだと考えています。そしてシナリオにおける一番の裏切り者は、主人公がヴィランを助けるという監督生自身です。この先どうなっていくんでしょうね。ああ、それともう一つ、みんなが知らない物語にね、キルケっていういろんなヴィランズと関わる女の子がいるの。不思議な夢を見て、まるで監督生みたいに物語を紡いでいって夢の中を行き来する女の子がいるの。でもその子、マレフィセントに殺されちゃってるのよね。それでは皆さんごきげんよう。